はい、どうもです。おやじの晩ご飯の時間でございます。今日はね、マミーマートさんで買った久しぶりに行ったね、鶏照り重なんとね、照り焼きが2枚も乗ってるというね。これがね、ワンコインです。まあ、税込みでワンコインは超えちゃうんですけども、498円になっております。はい、あとはね、チキンラーメン、もうこれでね、5袋なくなっちゃったからまた買っとかないとな。いただきます。今日はね、11月の3連休中日でございます。あら、なんか倒しちゃったな。何日だったかな。明日が23日だから22かな。うん、そうですね、今日は11月22日。あ、いい夫婦の日ですね。昨日土曜日はね、土曜日いつも仕事なんで、通常通り仕事だったんですけど、今日お休みだったんで、ちょっと食べていこうね。いただきます。2枚乗ってるのってすごいよね。うん、名人子、ちょっと生姜が効いてる感じです。まあ、昨日土曜日は仕事だったんですけど、まあ、今日と明日お休みになりました。で、今日はね、友達の方もちょっと用事があったんで、一人で行く予定だったんですけど、今朝方ね、まあメール来まして、ちょっと用事来週だったってことだったんでね、友達とまた遊んできました。ただね、今感染者も増えてるんで、まあ、より注意しながらね、まあ、店舗数少なくしたり、滞在時間短くしたりね、もちろん。まあ、手指消毒やマスク、そういったものもしっかりやってきましたんで、美味しいな。いいな。うん、ご飯、ゲオセールが始まりましてね。ただそこまでうまみのないセールだったんで、税込み500円以上2つで買うと500円引きってことで、行ってきたんですけど、500円系の商品がね、消費税込みで480円になってて、うまみがね、あまりなかったんで買いませんでした。しば漬け、今日はね、まあいろいろ公園も行ったりとかね、そこでご飯食べたりとか、割とまったり系に休日を過ごしてたんですけども、まあ、何軒かね、やっぱりゲオとハードオフさん行ってたんですけど、なかなかね、商品に出会わなくて、もうこのまま終わりかなと思って、
まあ、最後の最後でね、ちょっとね、トレジャーファクトリーというところに、リサイクルショップに行ったらね、掘り出し物があったんで、最後にがっつり買ってきました。うん、結構いいもん買いました。まあ動画はどっちが先になるか分かんないですけど、トリンテリなんかもね、もう絶対マヨが合うんですよ、甘辛のタレはね。うん、ご飯足りない。ラーメンにしなくてご飯に大盛りにすればよかったかな。で、これがね、昨日仕事帰り、残業あんまりしてないな、 30% オフで348円でした。348円買いだなと思って、お腹がめっちゃ鳴った。うん、アメージング。やっぱりマヨ美味しい。うん、うまいな。マヨかけよう。明日はね、ちょっとパワースポットに行こうかなと思ってます。マイナーなところをちょっと探してね、人が集まらないところで。
うん。お腹いっぱいになってきたな。なのでね、頭をね、丸坊主にしてます。自分自身も清めようと思って。これでも定価の500円でも安いな。完食です。ということでごちそうさまでした。今日はね、マミーマートさんの鶏テリ焼き重ですね。鶏肉2枚も乗ってたんでね、すごいボリューミーで美味しかったです。あとはチキンラーメンいただきました。ご視聴ありがとうございました。それではまた。バイバイ。